どうも皆さんこんにちは、レッドゲート神のケインです。三国志2スーパーファミコン版続きプレイしていきましょう。現在の状況はこういう感じです。あの緑色の劉備とは今同盟結んだばっかりですけども、結びましたんで、紫の、曹操の後を継いだ、長領が今の当面の敵ということになります。ただやんないといけないことが結構あったはず。あんまできないのか。前回した何かをした状態でセーブして終わったって感じですね。では行きましょう。いいよと。リクソン情報他国、同盟国だからね。低いのからどんどん上げていきましょう。それしかないもんね。ちょっと人が多いなっていう感じがしてるんで、少し間引きましょうか。大事な国ですね、うちの中では。ここの国から攻めたいなぁと思ってるんだよね。兵が300しかいない。ちょっと見ていきましょうか。できれば、3から先に攻めるんじゃなくて7を取ってしまいたいと。要は劉備に7を取られたくない直行か。知力64、武力84。うん、なんかもっと高くてもいいような気するけどね。この人なんか直行強いんだよね。武力92あんのか。レフェン強えな。武装100だしね。チョコをに凋落を仕掛けるようなイメージで次から行きましょうか。今ですね、ちょっと話はずれちゃうんですけども、今の毎週土曜日の、午前中だったと思うんですけども、ワウワウで中国ドラマの、軍師同盟芝居でみたいなやつやってるんですよね。でこの間初めて見たんですよ。ほんと先週先々週かな。その時に初めて見て、で結構話は長かったみたいで、全部で、なんか80話、40話、40話の前期、2年分って言えばいいのかな、ぐらい作られたやつで、今ちょうどその第2部の中間あたり、要は4分の3を越したあたりで、だったんですよ。で、主人公は芝居の、生き様を描いてるような感じではあるんですけども、ちょうどですね、諸葛孔明の、北伐の時で、宗信か、大都督が宗信で、要は迎撃の任務を受けたのは宗信で、芝居がまだちょっとその権力争いでちょっとまだ表に出てない状態の時だ話なんですよね。だけどちょうど私見た回で宗信がボロボロになって、出荷すこめにボロボロにやられて命かながら帰ってきて、でその宗英が立ち会ってるもと、
芝居にもうお前しかいないと、この諸葛孔明を倒せる可能性があるのはお前しかいないから、この大都督の印をお前に渡すっていう、一番こう自分の中では面白いシーンだったんですよね。で芝居もやっぱり最初は断るんですよ。いやいやいや、自分には荷が重すぎますと。でも芝居断っても他そういうの引き受けれるのったら、それこそ宗信の息子の曹操、爽やかの方ですねとか、あるいは長領ですね、長生きしてる、あの辺りぐらいしか多分そういった大軍を率いてまともに作戦で大将を務めれる人っていないんですよね。他誰でもいいってわけではないんで。だけど芝居はもう、じゃあ僭越ながらお受けいたします。ただし諸葛孔明には勝てませんよって言ったんでね。負けない戦をすることはできるそうだけど、解消にはならんよっていうのは、もう宗衛に言ったら、宗衛ちょっとムッとして、お前は勝てないのに引き受けたのかってまた宗衛とうまくいってないんですよ見た感じで、その芝居が軍を引きる、また諸葛孔明が攻めてくるんですよね。ドドドドドッと、なんだなんだなんだ、謀反、反乱、意外と面白い コミカルな部分もちょうどありまして、ちょっとお腹抱えて笑っちゃったんですけど私そう、やはり指動いてんな、なんかやってんな。敵の計略を用いて敵を倒す、これで兵法の妙理というもの。あまりでもこのゲームにそれを生かす方法がないんですけどお金がダボッと入ってきましたね。ではまた例のごとくちょっと計略仕込んどきましょうか。よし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 、とりあえず OK ですね。あ、編成、攻めればそれは芝居も連れてきたいな、こう見ると。いやでもあれか、周遊を対象にするなら芝居は残しだよね。イエス、外交かな、共同死者に誰を立てるかだから、今回戦に出ないのは芝居を置いていくか。よっしゃ、これで攻めればいいのかな。合戦、戦争、大支持、周遊、拠張、このメンバーでいきましょう。多分シュだよね。イエス、合
んじゃあ劉備軍も攻め込んでくれるでしょう。周囲は一番後ろでしょ。太子寺拠長加工隊、頼むぜ引き分けで終わってくれよ。ドロー、引き分けでいいっす。さっさと寝返らしてしまいましょう。あら、来ちゃった。北援軍だな。連合軍いやー欲しい。なるかな。なるんだ。うわー結構取られんな金。もうしょうがないか。これあれだな、労力に見合わないあれだな。ちなみにこちらは確信で見てみる。362、武将は、あ、武将だけ多分攻めれないと思うんで、関連加工園加工派の3人で行きたいな。こうしておいて、ではちょっとまたもう一戦かけましょう。わあ、はいはいはい。ただ強いのいないはずなんで、時間はかかりそうだけど。K が向こうのが圧倒的に多いんですね。お、減った減った減った。ザーミー。あ、大体5部ですね、これで。一応武将の質は こっちのがいいはずなので、
あ、みんなこっち来るか。一気に敵本営ついちまいましょう。こっちで。よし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 。突撃で反対も抜けちゃいましょう。ああ、引きつけられちゃった。どうすかな。よし、じゃあこれを抜いちゃいましょう。あ、うちの方がダメージでかいか。では一気に勝負をかけるか。よし、オッケー。はい、というわけでして、スーパー三国志2プレイしました。本日はこの辺りにしたいと思います。ご視聴どうもありがとうございました。またお会いしましょう。さよなら。